障害差別解消法の、具体的な考え方みたいなこと、そういったことをちょっとこれからお話をいたします。これはですね、障害者差別解消法の下で作られている基本方針というものの概要の資料です。この中のですね、基本的な考え方の部分、不当な差別的取り扱いについての基本的な考え方というところを、紹介をいたします。ちょっと大事な部分なので読み上げますね。法は障害者に対して正当な理由なく、障害を理由として財サービスや各種機会の提供を拒否する。または提供にあたって場所、時間帯などを制限する。障害者でない者に対しては付さない条件をつけることなどにより、障害者の権利利益を侵害することを禁止している。ということで、その差別的取り扱いの中には、一つは拒否ということですね。先ほども申しましたけど、劇場とかそういったところでは、入場拒否というようなことですね。で、その次、場所や時間帯を制限する。この時間帯にもう退出してくださいみたいなこととかですね。あと、障害者でない者に対しては付さない条件をつける。介護者同伴だったらいいですけど、一人で来られたら困ります。介助者同伴にしてください。いうふうなこと。拒否、場所、時間帯の制限、そして、障害のない人には付さない条件を付すという条件付け。こういったことを、差別的取り扱いというふうにで言っています。で、実際にあった事例をちょっと紹介をいたします。これは実は障害差別解消法が施行される前、2015年の時にですね、私講演会をあちこちで、しているわけなんですが、それが終わった後、ある車椅子使用の、青年から、相談を受けました。この障害差別解消法が始まったら、この前あったこんな悔しい思いしなくても済むんでしょうか？どんなことを聞きましたらね、ものすごく人気のあるロックグループのチケット、人気があるので、本当にチケットを入手するのが大変で、もう何度も何度も電話をかけて、奇跡的に取れて、大好きなグループのチケットゲットできたんで、もうアンコールまで楽しむぞと思って、乗って行った、大盛り上がりで行ったんですね。ところがですね、そのコンサートが始まってから会場スタッフからですね、今日はもう満員で混雑をしているので、もし何かあったらいけないので、ラスト3曲の前のところぐらいで会場出てもらえないですか？言われたんですね。でも彼は、すごく楽しみにしてたコンサートなので、粘り強く、こういう話をして、断ったというか、いや、それだったら、もうアンコールまで私いるから、もう最後まで、一番最後に出たらいいでしょとかいうので、なんとか最後まで、折れたらしいですが、ところがですね、コンサートとかって、楽しむために行くわけですね。楽しむ場で、そういうふうなスタッフとのやりとりって、粘りついた思い出になってしまうんですね。思い出のコンサートのはずが、思い出すたびにそのスタッフとのやりとりばっかり思い出してしまう。で、さて、もし何かあったらというそのスタッフの方、混雑をしているので、車椅子の方とぶつかって転倒したらいけないからとかっていうふうに思ったのかもわかります。でもね、よくよく考えてみたら、車椅子だけじゃなくて、すべての人も転倒するぐらいの混雑だったら、ちゃんとエリアごとにまずは A ブロックの人から出て行ってくださいとか、そういうふうにして全体の流れを作らないと、それが運営いけないわけですね。それが本来の運営者の役割なんじゃないかと思うんです。それなのに、車椅子のものだけ取り出して、この早めの時間でもう退出してくれ。つまり、もし何かあったらというのを具体的にどうすればいいのかまで考えていない。そこが問題なんですよね。往々にして、
いや、車椅子で、あるいはその障害がある状態で何かあったら危ないですから、あるいは他のお客さんにもご迷惑をおかけしますから、みたいなことで、あまりにも安易に拒否や制限がされてきたのではないでしょうか。さて、次、合理的配慮の基本的な考え方ということで、こちらのスライドを、またここ、用意いたしました。これも大事な部分なので、ちょっと読み上げますね。本法における合理的配慮は、権利条約における合理的配慮の定義を踏まえ、この権利条約における合理的配慮の定義というのは、先ほど申しました社会モデルですね。社会モデルの考え方を踏まえ、その次のところの赤いところを見ますね。障害者から現に社会的障壁の除去を必要としている旨の意思の表明があった場合、その次の赤いところを、続けていきますと、社会的障壁を除去するための必要かつ合理的な取り組みであり、その実施に伴う負担が過重でないものだ、いうことなんですが、どうしても行政の文書ですのでね、こうずらずらっとこう抽象的な、言葉が並んでいて分かりにくいと思います。私の方でちょっとこう、そのエッセンスを次のところに、ピックアップをしてみました。合理的配慮をめぐるキーワードということで、権利条約における合理的配慮の定義に基づいている。社会モデルに基づいているということ。これが一つ目。そして、障害者からの意思の表明。すなわち、障害者のニーズをもとに、事業者さんだけで勝手に、こうすればいいでしょうという、言うなら、押し付けはダメですよということなんですね。で、三つ目、社会的障壁の除去のための必要かつ合理的な取り組みということ。で、負担が過重でないもの。実際にできることということ。で、こういったことをするためには提供にあたってのポイントということがありまして、代替措置の選択も含めて、いろんな方を探っていく。で、そのためには双方で建設的な対話を進めていく。で、必要かつ合理的な範囲で柔軟に進めていくというようなことがあります。キーワードエッセンスを抜き出してもまだ分かりにくいと思うので、さらに私の日常用語に置き換えていきます。その建設的対話というのを、簡単に言えば話し合いをして、で、必要かつ合理的な範囲で柔軟に、言うなら落としどころを探して、で、社会的障壁の除去を行うということ。障害者が障害のない人と同じように活動することができるように変更や調整をすること。こういったことなんですね。で、ちょっと私自身が体験をした事例、ホテルでの経験、いうことをお話をさせていただきます。私、仕事の関係でですね、結構、公園で出張することが多いんですね。で、ある時、ある企業主催の、講演会の講師にお招きをいただいて、で、初めての場所だったので、私が普段よく使っている、バリアフリーに熱心な、チェーンのホテルのところを予約をしようと思いましたらね、その主催者さんから、いや、私どもで普段取引をしている、ホテルもあって、そちらの方にもバリアフリールームがありますので、私どもで準備いたしますと。私が使っているホテルが安物心だと思われたのか、すごくリッチなホテルだったんですね。でも、ホテル自身はリッチなんですが、バリアフリーという観点から見ると、湯船を見ると、浴槽のところに L 字型の、手すりが2つぐらいついてるぐらいで、それ以外に、例えば私の場合ですと、車椅子のまま、湯船まで行けませんから、伝え歩きをして、その湯船の近くで一旦腰をつける必要があるんですが、その腰をつけるためのスペースみたいなものないし、これはこのままだと湯船に入れないぞと思う。私にとっては、湯船に入るためにはシャワーチェアとかシャワーボードのようなものが必要なんですね。
で、そのバリアフリールームですけど、先ほど言ったような、湯船に手すりが取り付けられている程度だったので、1月のことでしたのでね、このままシャワーだけだとちょっと寒くて風邪ひくかもわかんないなと思って、それでちょっと、フロントに電話したんですね。私、湯船に入るためのシャワーチェアがないと入れないんですけども、シャワーチェアお持ちですか？お野様申し訳ございません。やっぱりトレーニングを受けてるね、スタッフの方なので、すごく対応は丁寧だったんですが、でも残念ながらそのホテルとしてはシャワーチェアを持ってないと。私どもシャワーチェアをご準備できてなくて、ご迷惑をおかけしております。いや、不便ではあるんだけど、でも、ね、それだけ言われても、なければ入れないことには変わりがないので、私、あちこちで泊まり慣れてるので、こういう場合ね、私にとっての合理的配慮は、パイプ椅子を一つ貸し出してもらうだけでも全然違うんですね。スタッフルームなんかにパイプ椅子あると思うんですけど、そのパイプ椅子を貸し出していただけませんか？それがあるだけで、私はもう湯船に入れるので、言うと、パイプ椅子ですか？でもお客様の用の、貸し出し用の備品リストにはございませんので、いやいや、別に、お客さん用の豪華なものじゃなくていいんです。むしろ、みすぼらしいというか、古いパイプ椅子の方が水がかかってもね、気がつかなくていいんですよ。でも、備品リストにございませんかしって言われたの。これはこのままだと貸してもらえないなと思って。いやいや、でも今日1月で寒いでしょ。このまま湯船に入れなかったら風邪ひくかもわかんないんですよ。ちょっと強めに言ったんですね。じゃあそうすると、申し訳ございません。じゃあしばらくお待ちください。いうので、一旦切れて10分後ぐらいですね、その方からまた電話かかってきて、お待たせいたしました。今からお持ちいたしますということで、そのスタッフの人がパイプ椅子ともう一つね、どこからか見つけてきた泥拭き用のマットですね。それを持ってきて、泥拭き用のマットを壁沿いにスーッ、シャーッと引いて、で、そこにパイプ椅子を置いて、だからすごく安定した状態で、すごいなと思ったんです。やっぱり、それで、私はその時は、ちゃんと、そこで、お風呂、入ることができたんですね。対話を通じて借りることができた。これが、代替え措置。シャワーチェアはないけれども、パイプ椅子なら貸せるという、その代替え措置ということなんですが、実はちょっとこの事例から、ぜひ汲み取っていただきたいこと2つあるんですね。建設的対話を通じて落としどころを見つけるというお話をいたしましたが、往々にしてね、2つの両極端に触れることが多いかなと思うんです。例えば、私が、そうですね、電話したら夜の10時ぐらいでした。夜の10時にシャワーチェア持ってないんだったら、どっか福祉ショップを叩き起こしてでも、シャワーチェアを用意してください。今、直ちに用意してくださいって言っても、ないものはないですよね。実際にはできないという意味で過重負担。でも、一方でね、往々にしたのは、先ほど備品リストにないから貸せない。いうふうなこと。じゃあ、多分このホテル、その10分の間、多分そのフロントの方は上司に多分相談をされたんじゃないかなと思うんです。で、もしその上司の方が OK を出したんですけど、もうその上司の方が頭の固い人で、我がホテルの、そのグレードからすると、そんなみすぼらしい椅子をお客様に貸し出すなんていうのは、我がホテルの文化には馴染まないとかね、レギュレーションにはないとかっていうふうに言われると、いや、それはあんたらの自己満足であって、僕らには、私自身はそれによって不利益を受けるんだけれども、そういう話が往々にしてあるんですよね。つまり、できるのにやらない。このできることを見つけていってほしいんです。そのために建設的対話が必要だということなんですね。で、さらに合理的配慮が積み重なっていくと、環境整備という話になっていくわけなんですが、これ実は好事例なのでちょっと具体名を出しますけれども、東横インさんのホームページからいただいた写真なんですけれども、こちらの東横インさんの方では、入浴用のシャワーチェア、先ほどから言ってるシャワーチェアを貸し出したり、他にもいろんな、マットとか荷物置き台とかを貸し出してもらうことができたりします。合理的配慮からさらに環境整備へという話ですね。さて、最後、これから来年の4月から始まります。改正障害者差別解消法のお話をいたします。
2021年の5月に、成立をした法律です。そして来年の4月から、施行になるわけなんですが、その改正法のポイントはですね、一つ目は事業者の合理的配慮を義務付けている。これが来年の4月から始まるということ。そして国地方自治体の連携協力をもっと、進めていこうということで、これは国や都道府県、市町村でワンストップの、この障害差別解消ね、窓口を作っていこうというふうな、ことなども、この改正法には書かれています。そしてさらに、差別解消のための支援措置を強化をしていくということで、相談人材の育成でありますとか、事例を収集をしていく。そういったことが、盛り込まれた改正法だったんですね。いよいよ来年の4月から、事業者の合理的配慮の義務付けが、始まります。ぜひ、その文化芸術分野での合理的配慮の事例を皆さんのところでですね、進めていっていただければと思うんですが、実は来年の4月待たずして、文化芸術の合理的配慮じわじわと広がり始めてるかな、という事例をちょっと紹介をさせていただきます。これも好事例なので、名前も含めて紹介をいたしますと、宝塚歌劇団のホームページからいただいた、これは、写真なんですけれども、宝塚歌劇団ではですね、聴覚障害のある方の、鑑賞サポートのために字幕を表示するタブレットを貸し出しする、そういったサービスを始めておられます。で、実はこの宝塚の、大ファンの聴覚障害の方がブログでこのことを紹介をされていました。文化芸術っていうのは本当に人間が生きる力を与えるもんだな。それを感じさせる、本当に感動的な感想なので、ここに紹介をいたしました。一度目の緊急事態宣言が明けて、恐る恐る見に行った花組のハイカラさん、タブレットともに感激しました。そこで私は舞台が観客に与える大いなる感動や希望、多幸感、演者の放つエネルギー、それが明日の希望や生きる糧につながることを強く強く実感しました。タブレットの導入を進めてくださった宝塚歌劇の方々、劇場の方々、周りの観客の方々の温かいご理解に深く感謝しながら、今日も私は舞台を楽しんでいます。こういうね、ストーリーをあちこちでやっぱり作っていきたいわけです。こういうためにこそ合理的配慮を皆さん、進めていっていただきたいんですね。で、さらに、その合理的配慮、本来の意味での合理的配慮以上にというふうに言っていいかもわかりません。新しい価値を生み出す取り組みなども出てきています。これは東京演劇集団風というところが進めておられるバリアフリー演劇の解説資料なんですけれども、その、演劇に手話をつけるというだけではなくて、手話通訳の方が、その演劇の中の役者を演じるといいますか、劇の中に手話通訳が溶け込んだ状態。舞台手話通訳というふうに言っておられるようなんですが、そういうふうな形でですね、もう最初から、手話とか字幕とか、あるいはその、視覚障害者向けの音声ガイドとか、そういったものが劇の要素の中に入り込んでいる。そういった取り組みまで、始まっています。ぜひいろんな事例も、これからどんどん広がっていくでしょうから、そういった事例なんかも参考にしていただきながら、皆さんのところでも、取り組み始めていただければと思います。さて最後、まとめです。差別解消を生かすためにということで、建設的対話の重要性ということを先ほどお話をいたしましたが、私、講演をしてますとね、
その講演が終わった後に、相談に来られる方がいてて、いや、今日の、話を聞いて、とてもその建設的対話の重要性って思ったんだけれども、なかなか明日じゃあ職場に帰って、行った時なかなか難しいかなと思ってで、なぜですかというふうに聞いたら、実はその建設的対話や差別解消を妨げる NG な、考え方、NG ワードっていうのがあるなと思ったんですね。もし何かあったら、先ほどのあれですよね。もし何かあったらいけないから先に出てください。でもね、この時にはどういう問題が生じるのか、そのリスクを減じるためにどういうことができるのか、具体的には考えていない。もうその前の段階で思考がストップしてるんですよね。もし何かあったら。もし何かあったらっていうのではなくて、具体的にどうしたらいいかを一緒に考えていきましょう。そして二つ目、あなただけ特別扱いできません。これは合理的配慮の時にね、よく言われます。でも、合理的配慮は特別扱いではなくて、障害のある人もない人も共に活動したり楽しんだりする。そういう意味で言うと平等。その平等性を確保するための調整なんだ。特別扱いではないですよ。ということ。で、先例はありません。いや、先例というのは一緒に作るものですよね。一緒にね、新しい事例を作っていきましょう。で、さらに言うと、無関心が一番の最大の障壁かな。これいろんな人権分野でね、言われることなんですけれども、ハンセン病の方々の支援、携わった、マザー・テレサがね、こういう言葉を残しています。愛の反対は憎しみではありません。愛の反対は無関心です。障害者の問題、合理的配慮とかなんか邪魔くさいな、自分たちには関係ないわ。そういう無関心こそ最大の障壁であります。ぜひ、この講座を受けていただいた方は、自分たちのところではどういうことができるだろう。そういうことを自分たちに引き寄せて考えていっていただければな。それを最後にお願いをしたいと思います。最後に私ども DPI の方で編集をいたしました。障害差別解消法の本、2冊、紹介を、させていただきまして、私の講座に、変えさせていただきます。どうもありがとうございました。